これはちょっとある職人さんの昔撮った写真なんですけど、見せらんない見せらんない。これだけ欲しいとか言っても、まあ基本的には高い方買わないとみんな嫌なの、売りたくないと思う。私はこう中古のものとかもそうやってやるんですけど、こういうでかい高いやつをいっぱい買う人とか、普通に定価でバーンって買う人にはこっち、まあ、なんか実際に言ってくださいねって言うと言ってくれるけど、基本的にはこっちだけをメインじゃないんですよ。普通のお客さんには言わない、ちゃんと定価で買うお客さんにはそういうこと言わないんだけど、要求することがすごいその安い方だけとか、そういうなんかすごいフリーマーケットよりもさらに下のお客さんのようなことを言うような人が最近いるので、そういう人たちには絶対に案内がないっていうかな。あのフリマとかだったら私が取ってくるものとかはいいんだけど、でも基本的にはその高いのを買った人にだけこういうの、これは特にあの行かないといけないんで、持ってる時とか本当にその時じゃないとやらないんですけど、スプーン取ってきてくださいとかも全部高いもの買った人だけなんですよね。なんでそういうことするの？儲かんないからです。でこっち作っても職人さんは儲からないのね。だからなのね。だから自分もじゃあその身になって、例えばこれを売りたいとかやったら分かると思う。何にも儲かんないけど、すごい行き来だけものすごいいつもやらされることですよ。で赤字になるかもよ。でもそれみんなのためだったら、じゃあやるのって聞かれたら、やりますって言うんだったら自分の自腹切ってみんなのためにやればいいじゃんって思うけど、そういうの絶対やらない人たちでしょ。そこなんだよねって、受かんないとか、あのそう、あの譲ってもらえないよっていうのを最初に釘ジャンって刺すっていうのは、まあそういうことです。だからお金を出して自分で欲しいものは自分で買えばいいじゃんっていうところが抜けてて、自分のことしか何にも考えて、結局は考え、みんなが配りたいっていうのも自分が欲しいからみんなも欲しいでしょって。じゃあ、それ以外のそのマイナスの部分が何も聞こえない人には、俺はずうずうしいだけなので、お金もあるくせになんでその買わないのっていうことを職人さんが思うから、絶対譲んないよとか、あってもないですっていうような言い方をされるとか、まあ普通だと思うんですよね。うん。でもお金をちゃんとバンって出せばいいだけのことで、職人さんたちだってこういうの作ってる時に、そんなにお金なくて大変ですって言ってるのに、そんなんなんだっていう人には譲らないと思うんで、そこなんだから、エルメスとかも結局その使う人はそういう高貴な人に使っていただきたいって、ね、そういうことです。だからこれもそういうことなんで、純国さんと同じように手がかかってるものはやっぱりそういうことになるってことですね。そんなに利が取れないから、安い方って。だからそんな、じゃあ自分もそんな安い方のやつですごいただ働きみたいにいっぱいすればって、そういうあの前にセンター試験の終わりの頃に林先生が開発、あのね、あの今でしょ、林先生が国語で現代文ですよね。自分と全く違う反対の立場の人のことを想像してください、そういうのがこれからの思考力ですって言ってるので、自分のことしか考えれない、まあ、それね、あんまり言うと発達障害とかそういう部分も疑ったりとかね、まあ、そういう話になると思うんですけど、仕事をするっていうこととかと、どうして思考力っていうのと出てきてるのって、試験に出さなきゃいけないのって、そういうことが身についてない人たちが仕事をしなくちゃいけない状態になってるんで、難関とかそういうところに行く人たちもそういう暗記だとかそういうのになってるから、そういうテストの方で知れるって、なんでテストで出さなきゃいけないのって、社会全体でそういうので困るから、仕事が結局できる人が回らないからっていうところが一つあるんですよ。それはすごい私も感じます。一緒にそんなんじゃ仕事一緒にできねえよとか、うん、とかね、そんなだからそういうので一個一個わからない人は、例えばそういう資格とか取ったらそのことだけに邁進していただくということだったら別にいいんだけど、他のこと何も一個ずつ言われないとわかんないよみたいなだったらね、ちょっとあれだし、なんか美容の、うん、先生の動画、美容整形の先生の動画頭に入ってきたので見てたんですけど、なんかでも営業をするとかだったら、あのなんか、あなた整形してますかって聞かれて、その窓口の子が可愛い、窓口っていうか受付の子が可愛いみたいなこと言ってて、
してませんって素直に答えるんじゃなくて、いや、してもらったおかげでこんなになりましたって言えって、それはまああの勘をそういう時に即興でその対応でいきますかって、そういうのできなかったら使えないっていうことらしいは言ってて、それ仕事の能力だよねって思う。誰かに教えてもらったとかじゃないんだけど、お勉強とかだけじゃなくて、結局そういうセールストークとかするのってあんまり、前は学校出てる人とかよりもそういうお口が達者な子たちの方が得意だったか、そういうのを言える子だけど、最近はそのお口の方も達者じゃないみたいな、ね、感じらしくって、あのできないと、まあそういうのがペラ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 でもね、なんかそのごまかす時とかは確かに防御力があるなっていうのは思うんだけど、その時にこうサササササって嘘ついてちゃっちゃってこう抜けるような感じじゃなくて、今吐いちゃうんだね全部ね全部自分で素直にね、いやそれはねっていう感じはするんだけど、うん、ということで、こういうのを相手の側の立場をわからないような人ってやっぱり使うのもこういうで、お金出さないとかいうのとかっていうのはね、もうそう最悪だと思ってます。欲しいんだったら買えばいいんだよ、まず買えばいいじゃん。なんでそこさ、なんかそのずるい考えがで、それをみんなのことを考えて、それ全部嘘ですって全部剥ぎ取られ、面接とかで例えば就活とかでそういうこと言う、そういうずるしいこと言うとバッコーンって言われる多分ね、そう、あなたはそういうエゴなんじゃないですか私が面接官だったら言おうかなって思うけどね。で、面接官ぐらいの年齢になってきたんで、なんかそんなにそこまでは働いてないけど、いや普通にそういう人のことを考えれないと発達障害ですかっていうふうに今疑われるっていうふうに、ね、なってるって。仕事をするときにやっぱりそういう能力って必要で、日本ってあの言わなくても分かるよねっていう文化がすごいあるので、そういう能力はつけてないと、まあ、発達障害の話をしようって言ってしてなかったんでするんですけど、発達障害とかそういうのの人ってやっぱりそこが遮断されて想像力がないと、共感力がないんだって。いや共感力ないと思います。だから違う人のことを共感できないと共感力がないわけ。自分のことしか考えないから、いわゆる自分の都合のいい話しか聞こえないからっていう話です。自分の都合の悪い話を全部こう聞ける人って仕事できる、すごい。それを対策するからね、あの自分のこうできてないところをなんとかできるようにしてこう準備をするのが、まあ、あの得意な人が仕事できるっていうことだと思うんで、あのまあ勉強だけじゃないですよ、これ覚えることだけじゃないですよ、そういうのが得意。私はすごい苦手な方です。人と対応するのもすっごく苦手です。っごい苦労してました。でもそれを自分でどうしてそうなのかをずっと考えてましたね。考えて行動をそういうふうに直さなきゃいけないところとか、あと工夫する、どうせ諦めないんだったらまずはそういうところを自分のことをバキッと折ってみてくださいよって、まあそこから始まる。折れないっていうか、私はもう不本意な方が多いですね。でもそれは自分のことだけを考えないから全然辛くないです。不本意というか、そのしたいことじゃないことの方が多い。これだってしたいことではないです、はっきり言って。そんなにはすごいしたいって、だから勉強教えたいとかって聞かれたんで、したくないことでも全然平気なんですよっていう感じですね。したくないことでもやっていくとしたいことに変わるんだよっていうぐらいなので、まあ、そういう感覚がないと、例えばほら地元のタレントさんがすごいそこで優秀だなっていうふうに、それはね地元愛があるから自然とそういう行動ができちゃうわけでしょ、まあ、そこはね強みだと思うんですけど、そういうのがないと、じゃあこのものに対してとかもそうだけど、作った人のことは分かんないのねって、あなたの欲しいことだけじゃあ買えばいいじゃんっていう、それだけのことなんで、買えないじゃないんだよね。そっちの買え、自分の何かをあれしたら何かを我慢しなきゃいけないっていうことは分からないといけないので、だったらそれを両方叶えたいんで、もっと努力しなきゃいけないので、そう高いものの方なんですよこれって。だから安いものの感覚は全部捨てないといけない、違うんですよね。そこ同じことを要求しても、これ絶対向こう側が作る側ができないって言ってるじゃないですか。だって作れないでしょ、数ないんだもん。その人のためにやってたらもっと大きいお客さんいるかもしれないじゃん。こんな安いものじゃない、こんなっていう言い方あれだけど、安いものを作るために時間を割くより、高いものを作るために時間を割いた方がその人能力あるんだから当たり前じゃないですかっていう話。
そこをお金がないからとかかわいそうだからとかって言うけど、教育までです。それ仕事とか物が欲しいとかそういうのはシビアなので、あのみんなにあまねくっていう、必要はないと思います。必要ないっていうか、そういう身分じゃない人がそういうことをしてはいけない。あの分からない分からないって言って、ただ人から詐取してとか、そういうずうずうしい人たちはこれ国指定とかそんなの絶対に向いてないので、あの全然話にならないので、あの使わなくていいですっていう、使う必要がないので見てもらって我慢してもらうって、その練習のためにあるんだっていうことだと思いますよ。それがあのみんながいける、あのそういう教育だと。じゃあこれ勉強しますかって言った時に1回で覚えなきゃいけないんですよ。2回目間違ったらこう切ってあのビタなんですよ。だってそんなの付き合ってられないんですよ、はっきり言うと。覚えれる人とかお金をちゃんと出す人を中心にするべきなんです。覚えれる他にそういう自分のことを考えない人たちのがあのやることなんですよ。自分が欲しいのことを考えたい人はお金を貯めて買うことだけを考えてください。それだけです、はっきり言って。でお金を出したからといっても人から詐取したり人から取ったりしてそういうのでやってもらう、見せてもらえる、そういうのはないです。必要ない。それ勉強とかとか違うから、あの教育とかじゃないから。そんなの子供の時に人のものを取ってはいけませんって習ってるので、そういうことをする人はみんなあのそう与えられないっていうことでいいと思う。で発達障害とかそういう話をさっきちょっとしたんだけど、そういう人たちって人のことを考えれない。それはもういっぱい言われると思います。で自由にそういう人たちが、確かに欧米とかはあの認めようっていうあるんですけど、その反対側の子たちのことを聞いてると、すごいそのやられっぱなしでこういたずらされても何しろガーって書かれても怒られないんだって。日本はやっぱりそういう風にあのいくら病気だからとか言っても、そうやって あの幼稚園とかで人の子をわーってみんな散らかしたりとか自分の資本したい放題したら、そういう子だとしても怒られますよね。ちゃんとしなさいって。それから日本のいいところは多分そういうのをちゃんと、あなたはそういう子なんだから、そういう風なあのところがあることを自覚させて、ちゃんとそういうのを我慢できるとか、ちゃんとそういうのに合わせていけるように、ちゃんと一人で生きていけるようにっていう風に教育するじゃないですか。そっちが正しいと思ってるので、その自由奔放にさせることが正しいんじゃないですよねと思ってます。それはすごい他人のことを考えれないと、その人はやっぱりあの仕事では使えないし、そういう欲しいって言ってもお金を払わない人に対しては渡す必要はない。そこですよね。そこも間違ってで、ねじ曲げて勝手にそういうところをする人がいると。そういう人には与えなくていいし、見るだけでいいし、あの我慢させていただいて、でそういうものを取ったりとかそういうふうにするようになってくると思うんで、そういうふうなのは、まあ、そういう形に現れていただくと。大人なのでそういうことが我慢できないの人が使うものではないです。知らなくていいですって、知らなくていいっていうより、なんて言うんだろうな、そういう分からない分からないって違う、昔から決まってて、そのちゃんと育てられてるお家で使ってることが多いですって。それはあの差別なのかもしれないけど、でもそういう考えで育ってるともそこで使えないってことも大人になってからあの自覚しないといけない。すごい辛いと思いますけどね。でもお金を払わないとか人から取るとかそういう考えとか教えてもらわないと分かんない分かんないってただ言うだけ、それはあの仕事とかでは通じない。やっぱ女の人が旦那さんに言うようにただ要求しても他人は何とかしてくれませんっていうことだと思うんですね。で誰かが出してくれるって、そういう言い方っておかしいのと、そうだとしたら努力しなきゃいけないし、例えば私が例えば自分でこれもっと売りたいと思ったけど自分にその力がないから欲しいっていう人を探したっていう、それは正しいんですよ。だって欲しいって言ってたからその売ればいいって、それ全然営業として当たり前のことをやっているわけですね。あの自分のところで売ろうとしてもそのもうみんな行き渡ってしまったし、ただ情報だけ詐取する人だけばっかりが聞いてくるだけで、分かんない分かんないって言えばいいんじゃなくて、本来こういう安く買えるっていうことを要求するんであれば、知ってる人が強いのは当たり前のことなん で教えるとかじゃなくて、大人の世界は競争ですよっていうところあるじゃない。違う会社と競争するのと一緒なので、そこは何もだから上のグループの人たちっていうか、それは最初からちっちゃい頃からそういうふうに
育ってるからみんなでなんとかとかじゃなくてずーっとこう突き抜けてって他の人をこうバーンと落としてやるっていう合法的なやり方で、あの本人の努力でズッカーンって言ってそいつら全然ついてこれないよってするのがあの勝つっていう正しい、あのスポーツもそうだし、あのそうお勉強もそうだし、そういう何でもそういう競うものはそういうことが正しいわけだから、何もそれは悪いことじゃないので、そのことを理解できないとみんなでなんかこうバイカーをバラしてみるとかね、そういうレベルの人は仕事は無理だし、そういうので私ができるからじゃ一番できないです、あのね、で社会のことを知らなさすぎるのでちょっと無理なのでっていう話です。私一人の力で何とかしてあげることはまあ不可能なので、お金をいくら払われてもちょっと時間との兼ね合いがあって全く相手にできないので、あの自分でやってくださいね。